来年4月7日後楽園で引退をします。復帰に向けて治療の方を行っていたんですが、回復の目処が立たないということで引退を決意しました。1996年みちのくプロレスでデビュー、レッスル夢ファクトリーに移籍し、誠のリングネームで登竜門ジャパンに参戦。その後はドラゴンキッドのライバルダークネスドラゴンとして活躍。ドラゴン7発射カウントを入れる、試合終了、キッドがマスクを取りました。2002年、キッドとマスクをかけた戦いで敗北。その後はドラゴンゲート切手の頭脳派レスラークネスとして団体を牽引。中軽量級のブレイブゲートを創設し、自らも王者として活躍を続けた。引退にあたり、クネスの生み出した多くのオリジナル技は時代の若きレスラーたちに引き継がれることとなった。ダイヤは、去年、神戸は、バンパイアシアスを、使いたいと、使っていいですかっていうふうに話を言われて、もう全然使っているという感じで。バンパイアシアスって、メキシコではアストロシザースなんですけど、後ろから飛び乗って投げるんですけど、バンパイアってのは横から体を反転させて刀に乗って回るっていうのが、もう自分しか多分やってなかったんですよね、その当時。吉岡のダークネスバスターはそうです。やっぱり自分と経緯が重なるというところが、ダイヤインフェルノ、ダークネスドラゴンというところから、キャラクターもそうですし、吉岡しかいないなと思って、もう完全に自分のものにして、試合をしてますけど、道場で練習したみたいで、一回見せてもらって言ったら、やっぱ遅いんですよ、どうしても俺のスピードじゃないんで。で、何度も練習させてようやく完成して、もう俺と同じか、もしかしたら俺より早いんじゃないですかね。もう完全な機械のマスターしたんで、もう間違いなく完全な UT の技になってますよ、今。はい、自分の技をきっかけにじゃないですけど、自分の技を、後世に残してもらいたいっていうのもありますし、一つの武器を一人一人の選手に与えたんで、その武器を使ってどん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 上に上がっていってほしいですね。ドラゴンゲートの未来は一言で言うと明るいですよ。その表現だけですね。はい、クネスという偉大なレスラーの技は後輩たちに継承されていく。そして迎えた最後の戦い、盟友横須賀進とのクネスカタッグ、永遠の絆、そして最後の勇姿を目に焼き付けろ。それぞれの胸にそれぞれの名勝負があるはずです。作詞は時に姿を変え、立場を変え、そして歴史を連ねてきました。このクネスは横須賀進むとともに最後の戦いを選んでいます。きっとデジーを選んでいます。さあ、その目に心に焼き付けてください、この青き光を。クネスカの歴史の最後を生きています、ここに、ドラゴンゲートに。
場の時はマスクがあってよかったなという横須賀進む。いつも通りに行こうじゃないかとそう望みました、はい、そして今午後8時40分ゴングは鳴らされています。この2人がマスクをかけて戦ったのは2002年9月8日有明コロシアムでした。決まり手はキッドドラゴンラナ。入れま組み合います、ぶつかり合います。さあ放送席は望月正明選手、どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。もう駆けつけた皆さんの思いなども十分伝わってきますね。最高ですね。そうですね、まあね、今までねずっとね後楽園も今回フルオープンということでね、はい、僕もね客席見てちょっとねジーンときましたけど、まあでもこのねクネさんの入場でまたジーンときましたね。でも本当ね試合前ねクネさんにちょっと話聞きましたけど、はい、やっぱりね試合をしたら痛くなるとかいう状態ではなく、やっぱり普通にしててもやっぱり痛い状態らしいんですよね。だからまあね、まあ、これ言っていいか分からないですけど、今日はまあ痛み止めを飲んでね、はい、試合に臨んでると思うんですけど、うん、まあもう見るからにね4人とも感慨深くなっちゃってますけど、はい、いやキッドと KG にはね、きっちりね、はい、まあ、クネスの技で解釈ってありましたけど、はい、クネスをね今日思い残すことなくね、はい、がっちり動けなくなるまで解釈してやってほしいなと思いますね。全く同感です。さあ KG とはもう何か師弟でもあり兄弟のようでもあり大の仲良しというふうに KG 選手も、まあ、ちょっとお話聞いたんですけれどね、まあしっかり送り出しますよというふうに KZ は語ってくれました。そしていやこの2人もそうですね、進む選手がクネス選手の横にいるということ、そしてキッドが目の前にいるということ、なんでしょうね、いろいろ巡りますが、誰と誰がぶつかり合ってもそれぞれの思い深くこうして今が形成されているというのがドラゴンゲート、そしてリング上の戦い。この2人も神戸ワールド 2days 今大会で発表されましたけれども、ワールドでのドリームゲート戦忘れられませんもんね、はい、本当に最後は神戸ワールドライナーでした。キッドの動きも最高。まあ進むも本当にお話聞きますと痛いところだらけですよっていうふうに言いますが、こうやって最前線ムンサルトアタック、心模様見える中でジャンボの勝ちはカウンター、足元刈り込むと飛び込んできた619。キッドがいつまで死んでるのかと思ったら急に来ましたね。あっという間に戻ってきました矢のように。そしてこれなる探訪のようにジャンボの勝ち。ヘイズイもやられるわけにはいかない。下からの肘、ちょっと今当たりが浅かったですかね。おーおークネスのところ来た、ウルトラ浦田ウララクネスが来てくれる。最高のタイミングでしたかね。まだまだ KG がクネスを抑えました。それを突破してきた KG ももう満身創痍か。倒れているパートナー、まあすぐもダメージありますからね、ここはね。そうですね。あーで、お、まさかまさか出すのか、行きますか、トップロープスッと上がった神の子たるゆえん、今でもそうです。胸をめぐるクネストのマスカラ戦、そして進めたの思いでドラゴンララはかわされた。走るた来た、ザコらしい。さすがですね、この辺で一糸乱れませんね。お、さあ、そして、おー
足を守備しませんね。 100% みんなそうなんですね。それがあってこその戦い。となると主役はどうだ。さあ、クネスはもうクネスが打つと決めたんですかね、この最後ね。ですね、そのようですね。分かっています。ケイジもそうです。心を全てを弟君に。クネスエルボなんてやらないですからね。ですよね。となるとケイジはやはりエルボで返すしかない。返す。ケイジコールも起こる。さあこれでまで耐え抜くか、この一瞬一瞬なんですね。となるとゲージタイム。これで、ね、ほとんど終わらない。終わってもしくはない。それでも最高の一撃ゲージから。もちろん負けるわけにはね、全くいかないでしょうからね。ですよね。地崎選手からの声も、いやでも今キレ良かったですね、早かった。お互いお互いのここまでを全てをぶつけるではなく、何か混じり合わせているようでもあります。最後の打撃は一発一発胸に刻む。崩れたクネス。解釈はケジからということになるのか。あーもう金所もね、技食らわなくてもね、動いてるだけでもね、ダメージあるでしょうかね。珍しいね、バチバチの攻防でしたね。まだだ。確かに望月選手おっしゃったように、そうですよね、こんな攻防、まだね、打撃合戦的なね、ああいうのはなかなか見ないですよ。ありませんよね。みんな見ています。みんな見つめています。若い力もそう、大ベテランたちもそう。クネス、最後だぞ。クネス、ガイア、バッタガイア。ケージは、ごめん。涙まみれ。下からエルボー。もう一発。ボロボロの。ほとんど進むと金度は控えています。まあ明日がないってことはね、あの普段返せない技を返せるっていうこともあると思いますよ。最後のね、力振り絞ってますね、クネスはね。最後の夢叶う日というふうに望んでいます。それはこの KG によって。それでもまだ、もういい、もういい、 KG の心中も、 KG までだ、もうどんな風に、もう十分だよ。
来い、ケンジ来い。ああ、ああ、微動だにせず。ああ、そしてまた。ああ、近づいているのか。ケージの解釈飛び込んだ。まだ崩れない。もう一発。これもうね、あ、意地を超えてますね、クリスはね、完全に。この戦いが最後です、本当に。もう、ゲージーの肘を最後に抱きしめるようにしながら、クリス4人が4人の気持ちがここにあります。望月選手も拍手を送ってらっしゃいました。いや、もうやっぱりね、こうしてね、まあ引退をね見送るのがね、やっぱ年下ばっかなんでね、僕もね、はい、思えば、だから逆に言えばね、僕もね現役続けていく限りはね、やっぱりこういうのを見ると下手打てないよなっていうのは毎回やっぱ誰かの引退試合を見るために思いますね。だから本当クネスにはね、お疲れさんとね、あと自分もね、もっともっと、はい、精進しないと現役を続けてる資格がないなってここ思いますね、こういう試合を見るとね。先生め、お前に言いたいことがある。お前いつまで KG のみこち担ぐつもりだ。 KG はもう立派に成長してるんだよ。俺は若い衆のサポートをする進むよりも第一線でまたシングルで一人で活躍する進むが見たいんです。皆さんもそうですよね。進む、一人でリングに上がるのが不安なら俺が力を貸してやる。このリングとネックレスをつけてリングに立てば、お前一人でクネスか。進む、俺は見てるからな、頑張ってくれよ。まずは今日来てる自分の両親、自分のわがままで
自分の夢を追うことを認めてくれてありがとうございました。会場に来てるファンの皆さん、テレビで見てるファンの皆さん、こんな俺を26年間応援してくださり本当にありがとうございました。そして俺たちの俺の家族たち、選手のみんな、今まで本当にありがとうございました。クネスの人生は、レスラー人生は今日で終わります。26年間本当にありがとうございました。大丈夫じゃない大丈夫ないね。どう、でも見てたろ、見てたよ、奇跡起こしたぞ。まあ俺らがもう今日ね出て、もう勝つとかそういうことじゃなくてね、最後までクネスが戦い抜くことが俺は奇跡じゃないかなと。永遠だから、じいちゃんになってもクネスから墓場に入るまで、クネスから墓で一緒の墓場に入るまでね、じゃあ、ブスターゴンになって、クネスになって、トーリモンに入って、プロレスラーになって、本当に良かったと思います。幸せな人生を歩んでこれました。本当にありがとうございました。